こんにちは。昨今のネット文化の発達により我らのやるみなネット掲示板でさえファッション陰キャが流入してきやがりました。陽キャは呼んでないのに侵入し、コンテンツを荒らすだけ荒らして帰る。バカの一つ覚えの飲み会だけやってろ、こっちみんな。そこで僕はやるみな教師祖であるイーロン・マスクに全財産をつぎ込み、行き場のないやるみな教教信者を引き連れ、新感覚 VR 空間チギュバース内で天寿を全うすることに決めました。ハゼロリア充、ハチケロノーナシ、バニッシュメント D ワールド。背景、我らの安息の地、ここはチーギュー&オンライン。人類立ち入る中でチーギュー、人生のゲームクリア AKA ゲームオーバーアセンションです。はい、ということで今回は裸の女性が描かれた没マップ、オンラインゲームで24時間365日同じ場所にいる謎のプレイヤー、プレイヤーが次々と消息不明になった呪いのゲームなど、ゲームに関する怖い話を3つほどご紹介していきたいと思います。で、通常プレイではいけない恐怖の部屋。最初にご紹介するのは1996年から続く海外製ゲームトゥームレイダーシリーズの中でも、2000年にプレイステーションや PC 用ソフトとして発売された第4作目トゥームレイダー4で見られる隠し要素です。このシリーズはトレジャーハンターである主人公が世界各地の遺跡を冒険する 3D アドベンチャーゲームで、トゥームレイダー4ではカンボジアやエジプトが舞台となっていました。そしてこのゲームでは通常プレイでは絶対に行くことができない隠し部屋があり、とあるツールを使う以外に行く方法がないと言われています。ちなみにそのツールは主人公が位置しているマップ内の座標を変換することができるポジションエディターというツールで、ゲーム内に登場する岩山のステージでこのツールを使用すると例の隠し部屋にたどり着くのですが、実はこういった通常プレイではいけないマップというのは他のゲームでもよく見られます。このようにゲーム制作の過程で一度作られたマップが何かしらの理由でボツとなってしまった場合、そのマップに行く方法だけを取り除き、マップ自体は残しておくということは珍しくありません。ですがトゥームレイダー4のボツマップにはなぜか壁や床、天井に両手を上げた上半身が裸の絵がびっしりと貼られており、そもそもこのマップは何のために作られたのか、呪いのマップなのではとファンの間で疑問の声が飛び交っています。とはいえ現在この謎の女性の絵の正体はほとんど判明しています。というのもどうやらこのゲームでは本来いけないマップなどに裏技やツールを使っていった際に、この謎の絵がそのマップにあるオブジェクトの表面を覆うようにプログラムされていたようで、これは正月に両親が実家に帰省してしまった子同士の夕飯にかかるラップからインスパイアされたのかもしれないとか。ちなみにこのゲームの舞台となっているエジプトにこの絵にそっくりな壁画があることも分かっており、現在では当初噂されていた呪いのマップ説は、ワカメ食べると髪増える説、キリン登録者祝200万人記念美味しい闇感謝感謝生配信説と合わせて否定されています。プレイヤーが次々と消息不明になるゲーム。次にご紹介するのは2015年に Android でのみリリースされたアプリゲームドイハウスです。ドイハウスは個人が作ったゲームであり、最初は無名だったのですが、リリースされてから少し経った2015年8月にとあるオカルトサイトで呪われたゲームとして取り上げられ話題となりました。どうやらこのサイトの運営者の知人はこのゲームをプレイした直後に栄養失調などで体を壊して入院してしまったそうです。と言ってもこれだけ聞くとかなりきな臭く聞こえますが、実はドイハウスをプレイしたことで消息を絶ったユーザーが数多くいるそうです。例えば先ほどご紹介したサイトの運営者はドイハウスに関する記事を書いたのを最後にサイトの更新を止めて消息不明となっています。もちろんこれだけならたまたまかもしれませんが、他にもこのゲームに関する情報を書いた後に投稿をやめたサイトがいくつも見つかっています。またプレイした人の話によると、ドイハウスは脱出ゲームなのですが、プレイヤーによってゲームの内容が全然違うらしく、さらに1日経過するごとに謎の通知が届き、プレイ開始から4日目までにクリアできないとゲームをプレイできなくなるのとか。そしてこのゲームは Google プレイなどではダウンロードできず、当初開発者によって Twitter 上で配布されていたのですが、今では開発者の Twitter アカウントを見てもダウンロード方法が書かれておらず、幻のゲームとなってしまいました。ちなみに開発者の Twitter アカウントは今でも動いているのですが、ドゴエンスタという意味不明な言葉を数時間おきにつぶやくだけなので、自動ツイートツールを使ったままアカウントが放置されていると思われ、もうゲームをプレイすることはできないと考えられていました。ですがドイハウスというキーワードで検索をかけると、
2020年にヤフー知恵袋で投稿されたドイハウスのダウンロード方法に関する質問ページがヒットし、その質問の回答欄に貼られている URL からゲームをダウンロードすることができることが発覚しました。ちなみにその URL をクリックすると、黒い背景に赤い文字で助けて許してくださいという文字で埋め尽くされた不気味なページに飛ばされ、一見どこにもゲームのダウンロードリンクがないように見えるのですが、この文字をクリックするとゲームをダウンロードすることができます。ですが、先ほども言った通りプレイヤーが次々と消息不明になっているそうなので、ダウンロードする際はくれぐれも自己責任でお願いします。謎のプレイヤーブラキューさん。次にご紹介する話は、プレイステーション3に搭載されていたサービス、プレイステーションホームに関する話です。プレイステーションホームでは、ユーザーがアバターを作ってゲーム内の仮想空間に行くことができ、他のユーザーとコミュニケーションを取ることもできます。また、プレイステーションホームの仮想空間内には、ユーザーたちが集まるラウンジと呼ばれる部屋があり、特定のゲームに興味があるユーザーたちが集まるラウンジもあれば、雑談をしたいユーザーだけが集まるラウンジなど、様々なラウンジがあります。そして今回ご紹介するのは、そんな数あるラウンジの中でも大人気ホラーゲームサイレンのファンが集まるラウンジにいるブラックキューブ001というユーザーです。このユーザーは名前を略してブラキューさんと呼ばれており、なぜかいつもラウンジの同じ場所で一人で踊っており、その存在に気づいたユーザーがネット上にブラキューさんのことを書き込んだことで、ブラキューさんの存在がネット民たちに公道を走る電動キックボードの速さの2兆倍の速さで知れ渡ることとなりました。どうやら書き込みをしたユーザーがブラキューさんに何度か話しかけたところ、ブラキューさんは一度も返事をしてこなかったため、最初ブラキューさんはプレイステーションホームの運営かラウンジの運営が何かしらの理由で用意したオートで動くダミーアバターなのでは、ブラ9個つけてる安全タロコかなどと思っていたそうです。ですが、このユーザーがブラキューさんのプロフィールを見てみると、普通のユーザーと同じくゲームをプレイした実績があったため、試しにブラキューさんにゲームのフレンド申請メールを出してみたところ、なんとブラキューさんから申請許可が下りたそうです。つまりブラキューさんはオートで運営されているダミーのアバターではなく、実際に人が運用しているアバターであると言えるのですが、ブラキューさんを人が操っていると考えると、どうしても腑に落ちない点がありますというのも、プレイステーションホームは週に一度メンテナンスがあり、ラウンジ内にいる全てのユーザーはメンテナンス開始時に強制的にログアウトさせられるのですが、先ほどもお話しした通り、ブラキューさんはラウンジ内の同じ場所で1ミリも動かずに踊っていたのです。ちなみに、プレイステーションホームの性質上、一度ログアウトしてから再度ログインすると、ログアウト前にいた場所から始まるのではなく、所定の位置から始まるため、1ミリも動かずに同じ場所で踊っているというのは、スキヤのレジに並んでいるチーグーがベジタリアンを主張するくらい不自然と言えるでしょう。また、書き込みをしたユーザーが試しにメンテナンス明け直後に急いでいつもブラキューさんがいる場所まで行ったところ、すでにブラキューさんはいつもの場所にいたそうです。そこで、このユーザーはブラキューさんにメールを送ってみることにしたのですが、やはり返事はなく、仕方なくラウンジに出ようとした時、ブラキューさんは突然いつもと違って不規則に動き出したそうです。そしてこのユーザーがもう一度、なんでいつも放置なの?とメッセージを送ると、今度はブラキューさんから返事がありました。一人で天国に行くのは寂しかったから。さらにこの意味不明な返信が来た次の瞬間、ブラキューさんからチャットで、一緒に死のと大量のメッセージが送られてきて、画面が一緒に死のの文字で埋め尽くされ、ネットワークエラーでプレイステーションホームから切断されてしまいました。と、ここまでネット民が体験した恐怖体験について紹介しましたが、実はこれはネット民の嘘だったことが判明しています。とはいえ、ブラキューさんが実在していたのは事実であり、その正体はあの伝説の大食い K カズミの正体ぐらい今でも分かっていません。ですが、メンテナンス明けにブラキューさんがいつも踊っている場所まで移動するところを見たユーザーもいるので、単にゲームの運営が使っているダミーアバターではないかとも考えられているそうです。はい、ということで今回こんな感じなんですけど、この動画を見て、てか俺の人生ゲーム難易度高すぎじゃね?と思った見た目9割型クロちゃんのイブシ銀ベテランホスト方は、高評価、チャンネル登録、ベルマークの通知登録の3点お願いします。最後までご視聴ありがとうございました。終わり。